チルってるわ俺これ部屋だったらサウナだな。最高最高あー上も脱ぎたいぐらい分かってくれるかしら。マミも脱いでいいよ、誰も見てないからお、ここにこの辺？あそこなら問題ない？うん、あそこなら問題ない。全然ここ全然いいと思う。竹の根っこあった。見て、竹の根っこ。あ、切れる？うん。あ、これはもらうわ。すっごっ。計画ではお芋を植えたいななんて思ってます。次回は柵作ります。凸がね。堀が。茎の塔です。天ぷらにする？うん、取ってこっか。凸取って。ここにめっちゃでっけえやつがある。はい。小川君、茎の塔やって。チョッキン持ってこなあかんかったね。あ、これすごい新鮮。はあ、汚いのがついてる。今日の晩飯だこれ。そう。もう一個あるよ。こいつ肉ばっか食っとるで。あっちゃうからいいね。あ、いっぱいだね。でしょう。うん。そこもだ。秘密の場所なのね。ちょっとこう。ハーブガーデンのニンニクも大きく育ってきてます。こっちもね。カモミールにもしっかり出てきて育ってきてるんで、きっとたくさんできると思います。カレンデュラが全然出てないから心配。がっかりかもしれんです。